はい、消えかけてる日に大量の枯れてない葉っぱを投げ込んだらどうなるでしょう。答えは投げた。これは多分葉っぱの油分が多く含まれる植物なんだと思うんですけど、それに火が移ると、生の葉っぱも普通に燃えるんです。ゴミだと思ってたものがこんなに燃えるとバーベキューの燃料になるなとか思っちゃいますね。じゃあ